今週、ニホンミツバチの自然入居がありました。自然入居を見るのは2年ぶりですが、いつ見ても感動し、工夫した町箱を自然のニホンミツバチが選んでくれたということで、強制捕獲以上に自然入居は嬉しいですね。欲をかいて入居後にとあるチャレンジをしたのですが、大失敗してしまいました。こちらの顛末もぜひご覧ください。それではやっていきましょう。今回目撃できた自然入居のご紹介の前に今週の出来事をお伝えします。まずは月曜日に4面相門の町箱に小さな蜂球ができました。私は不在でしたのでハチトモさんに強制捕獲してもらいました。女王蜂がいるか少し不安でしたが、翌日きれいにまとまっていたとのことで大丈夫そうです。夏分蜂第1弾だったのかも。数日後、ハチトモさん宅の町箱に自然入居がありました。朝早くからの入居とイレギュラーな時間だったとのこと。この場所は昨年も6月初旬に自然入居したので場所が良いのだと思います。さて、前回紹介した町箱の中ではやはりウッドデッキあたりの町箱に探索蜂が来ています。自然入居が期待されます。ウッドデッキ横の町箱は少数。ウッドデッキ下のハイブリッド町箱は多くの探索蜂が来ていて一番人気です。ウッドデッキの板が邪魔で最初から4面相門にした町箱にも結構探索蜂が来ています。油断していたらお昼にいきなり分蜂軍がやってきました。気づいた時にはもうかなりやってきています。慌ててカメラを回しました。ハイブリッドと4面相門の両方の町箱に蜂が来ているので、まだどちらに入居するか不明です。さて、どちらが選ばれたでしょうか。正解は丸銅重箱ハイブリッド町箱でした。両方に来ていたのは単に金龍片の匂いに誘われていただけのようです。では今一度入居中の様子を20倍速でお楽しみください。
さて、ここで欲を書きます。自然入居した場所は1週間以内に2群れ目、3群れ目と連続入居する可能性が高いといいます。このためには最初に入居した群れをその日の夜に離れた場所に移動する必要があります。翌日以降はオリエンテーションフライトをして場所を覚えてしまうので、移設しても元の場所に戻ってきてしまいます。ハイブリッド待ち箱だと重箱部分だけでなく、丸胴部分にも鉢が分かれてしまって移設が難しいと聞いたことがあるので、夕方にファイバースコープで内見しました。ちょうど鉢たちが重箱部分に集まっていて好都合です。横の方は少し空いていますが、2段近くある大きな群れです。夜になったので移設を始めます。重箱部分を取り外して底板の上に固定しましたが、なんと多くの蜂が丸胴部分にもいます。女王蜂は重箱部分にいると信じて強引に移設を決行しました。翌朝、移設した重箱内を確認しましたが、ほとんどいない。重箱いっぱい蜂がいるはずが、どうも登居したように見えます。小さな蜂球ができていますが、女王蜂はいるのでしょうか。大失敗かも。気を取り直して念のため、ハイブリッド待ち箱のところに戻りました。結構な数の蜂が蜂球を作っていましたので、強制捕獲して重箱に入れようとしましたが失敗。強制捕獲時に横にした丸胴内にまた蜂球を作りました。そんなに丸胴が好きならば仕方ないとハイブリッドのままで飼うことにしました。丸胴と重箱を元に戻しました。夕方になりました。落ち着いて出入りしています。どうも昨日の夜は丸胴部分に女王蜂がいたとしか考えられません。翌日移設場所を確認したら、近くの待ち箱からミツバチの出入りがあります。どうも金龍片の匂いを女王蜂と思って待ち箱に集まったようです。かわいそうなのでハイブリッド巣箱に合流させます。移動のため巣門を塞いだテープを外して中を確認します。なかなか出てこないので中を確認します。蜂球を作っていて出てきません。女王蜂いないはずなのに。拉致が開かないので箱を地面に叩きつけて蜂を落とします。結構落ちました。やはり同じ群れだけあって素直に丸胴に入っていきます。迷惑かけてごめんね。無事合流できました。さて、ハイブリッドのメリットとデメリットをまとめます。まずメリットの1つ目はやはり自然入居率が高いことです。穴の大きさや下に隙間を空けるところは激安養蜂チャンネルさんの動画を参考にさせていただきました。ありがとうございます。
メリットの2つ目は、ハイブリッドだと上が重箱であるため、入居日に重箱部分だけ移設することができる点です。丸胴だけだとできません。最後のメリットは、そのまま買う場合についてですが、巣が大きくなった時に継ぎ箱が可能ですし、またそこが地面ですので青柳式のようになって巣虫対策となります。一方デメリットですが、ミツバチに気に入られるように大きめの穴とスリットを開けており、また入り口あたりが木ですので秋にスズメバチが侵入すると思います。今回このまま飼うことにしたので、入り口にはトリカルネットを取り付けてスズメバチ対策する予定です。デメリットの2つ目は、飼育時に継ぎ箱が可能といっても持ち上げるのが大変そうだということです。持ち上げ機も丸胴が大きすぎて使えないと思います。高さはせいぜい3段にして、それよりも大きくなったら上に継ぎ箱して盛り上げ巣を狙うのも面白いかと。最後のデメリットは、入居当日の移設が重箱式よりも難しいということです。今回夕方の段階では重箱部分に集まっている蜂が、夜には女王蜂も含めて丸胴部分にいたことが分かりました。もしかしたら暑くなって涼みに来たのか。入居当日に移設する場合は、入居途中で丸胴を外して重箱だけにするなどテクニックが必要になりそうです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。